今日は古い洗濯機を分解していこうと思います。こんな感じで昔のナショナルの洗濯機です。中はねもう使ってないのでこんな感じで汚れてます。2005年製です。2005年製ですね。でも使えないのでこのまんま分解して廃棄処分したいと思います。こんな感じでぐるっと一周、相当外にね放置されてて、もう汚れちゃってて汚いです。ではこれから分解していきたいと思います。それでは分解していきます。
パイプレンチでやってみたいと思います。ダメだな。狭くて全然話にならない。逆ネジかな。回んねえこんなの。
取れた。
分別することができました。今ここにあるのは燃えないゴミの金物です。金物は、くずゴミ屋さんに持ってっちゃおうと思います。でさっきのプラスチックは、袋に入れて、ゴミに出したいと思います。これできれいに分別して洗濯機を捨てることができます。ご視聴ありがとうございました。